と1,2,3,4,5,6でなしです。でもまあ簡単に自己紹介させていただくんですけど、まあ僕は西村博之っていう名前のポケモンなんですけど、割と僕ポケモンカードとか集めるの好きなんですよね。まあ自分の友達が頑張ってると思うとほら、なんか集めたくなるじゃないですか。まあ僕そのプレイヤーとしてポケモンカード3年ぐらいやってて、コレクションとしても割とポケモンカード集めたりとかしてるんですよね。で、まあその中で結構高額な商品とかもあったりするんですよね。で、まあ今回その私ポケモンが、まあその集めたカードっていうのを見てみて、まあ一体どれぐらいの価値があるかっていうのをなんか皆さんと一緒に見ていただければいいんじゃないのかなと思ってよろしくお願いします。はい。というわけで、僕というか俺というかオイラというかポケモンなんですけど、の集めてっていうこのコレクションを今から割と見ていこうかなと思います。でこちらのそのなんか頭が青い炎で燃えてるっていうよくわかんない舐め腐った少年がポップっていうやつで、でこいつがマリーっていう、はいすいません、はいあなんかすいません、なんか中可愛くてすいません、はいラブでーす、はいいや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 、でまあ多分これにまあ僕の中の割と高額カードっていうのが入ってて、僕ただそのポケモンカードの転売ヤーとかじゃなくて、普通にポケモンカードが大好きでプレイヤーとしてもやってるっていう証拠として、こういうねなんかその一時期たくさん色違いっていうのが出てたパックがあったんですよ。でこういうのをねこう割と全て集めてるっていうぐらいで、別にこれ売るつもりもなくて、本当ポケモンが純粋に好きだから集めてるよってやつなんですよね。こういうのもあったりとかするんで、その本当にポケモンカード大体3年ぐらいやってて、本当にポケモンカードが好きだっていうことが分かっていただければ結構かなと思います。で今回はカードの売り値で、要はお店でね売ってるっていう値段で査定しようかなと思いますね。今回見ていくのはカードラッシュさんっていうね、すげえ大きいというかビッグというかのカードショップの情報を見ていこうかなと思ってよろしくお願いします。では早速このポップっていう汚い青年の中に入ってるカードを見ていこうかなと思います。はい。まずこのチラーチとかあんまりねそんな高い値段ならないんで、まずこちらのセイボリーから見ていきますか。これは普通にパックから出てくる割と当たりのカードなんですよね。でこちらのカードがですね、僕当時いくらで買ったかな、多分2000円ぐらいだと思うんですけど、今こちらカードラッシュさんで販売してる値段がだいたい5点です。結構高いのやめてもらっていいですか。でもこの辺とかは多分そんな値段つかないんですよね、これとかは。でこれはブラッキーのドクラ、これも昔のパックから出てもう今これ売ってないですよ。でこれが販売してるのがですね、6万円です。ごめんなさい。多分カメラに映ってないと思うんですけど、死ぬほどにやけてます。で、次、こちらのガラルサンダーですね。こちらのガラルサンダー、これもパックから出てくる割とレアですね。だいたい7000円ぐらいですね。はい。でも、この辺はね、そんなに値段にならないんですけど、このリザードンはですね、こちらも、割と新しく発売された V クラスパックっていうものについてる、まあ、そこそこ当たり枠なんですよね。カードラッシュさんで売ってるのが、今値段的にはだいたい4000円ぐらいですね。はい。で、これも値段がつかない。で、これ次これですね。僕が実際デッキで使ってたんですけど、メガヤミラミ&バンギラスっていうデッキで。これがですね、1万円するんだ。結構ポケモンカードって人気のあるポケモンは割と値段が高くなって、人気のないポケモンってそんな値段つかないですよ。で、まあ、その理論でいくとこちらリザードン VMAX の色違いですね。これも2年ぐらい前に出たパックで、登場する一番当たりのカードだったんですよね。で、当時2万円ぐらいしたと思うんですけど、今いくらするんですかね。そんな変わんないですね。こちらも2万4000円ぐらいです。で、次行きまーす。こんなにボスいらないっすね。これ、榊っていうロケット団のボスなんですけど、4枚持ってるんだ。イケメンなんでやめてもらっていいですか。で、今、だいたいこちらが1枚、だいたい1万円ぐらいですね。なんで、1,2,3,4万円。どうしようもなくニヤつってますね。って僕の感想ですよね。で、こちらボタンですね。これ一番最近にその出たパックで。で、僕これパック自体買ったんですよ。そんで当たったっていうやつなんですけど、どんぐらいですかね。これ12000円ですね。次これです。レッドの挑戦。挑戦するのやめてもらっていいですか？何に挑戦するんですか？僕、その明確な理由がないのに挑戦する人って頭悪いと思うんですよ。生活保護もらった方がいいですよ。で、こちらレッドの挑戦。1万円ぐらいか。割と高いんだ。割と見物ですね。このカードですね。霞&カンナ。まあ、オイラも今年46になるどうしようもないおっさんなんですけど、僕一番好きなのこの霞なんですよね。ほら、へそ出してるじゃないですか。で、へそ出すってことはさ、はい、すいません、はい、すいません、はい。はい、霞ヶ丘の大体1万円か。で、こちらのミュウは僕が大会、とある大会で優勝した時にもらったやつなんですよね。これがですね、大体1万8000円。次結構見物なんですよね。こちら、シロナというカードですね。ポケモンカードの中でも割と人気のキャラクターで、その死んだ魚の目をしてるんですけど、美人だからみんな好きだよねっていう、ポケモンじゃなくてトレーなんですよ。はい。で、こちらのカードがですね、大体5万8000円するんだ。
スパチャより高いっすね。スパチャのマックスより高いっすね。この辺がですね、割と高めのゾーンかもしれません。エリカのおもてなし、こちらもですね、割と高いカードだったと思うんですけど、だいたいまあ、2万2000円ぐらいですね。ちょっとこれ、こちらの僕の恋人というか、マリーちゃんを一回飛ばして、こちらのマオ&スイレンさんを見ていこうかなと思います。だいたい2万5000円するんだ。へぇ。で、2枚持ってるんで5万円ですね。あ、こんなににやける自分っているんだ。こちらのシロナンドカテロナ、シロナンドカトレアですね。だいたい1枚2万円です。なんで4万円?へぇ。1人1万円ってことでいいですか ?1、2、3、1。人身売買やめてもらっていいですか?で、飛ばしたこちらのマリーなんですけど、僕が持ってるカードの中で、まあ、多分2番目に高いカードだと思うんですよ。20万します。ただ、僕昔このカード2枚持ってたんですけど、1枚5000円で売ったんですよね。で、こちらのブルーの探索がだいたい5万円ぐらいで、だいたいこちらが4万円ですね。で、こちらの白田の覇気がまあだいたい1万円で、まあこの辺はね、昔デッキに入れてたやつなんで飛ばします。あ、このクイックボールも高いかもしれないです。あ、これ1万円するんだ。へぇ、ボールのくせに生意気っすね。で、こちらの次、リーフや V スターですね。だいたいこれが4500円ですね。で、こちらの白田の覇気もだいたい5000円ですね。まあ、この辺は多分そんな高くないんじゃないのかなと思うんで、以上でこのポップ編は終わりです。はい。では続きまして、こちらのマリーちゃん。こちらはですね、僕の中では割とプロモーションカードって言って、その期間限定でしか手に入らないっていうカードをたくさん入れてるんですよ。なんで、この中で割と高そうなものをちょっとピックアップしてみようかなと思います。で、ポケモンってピカチュウが人気じゃないですか。なんで、この辺は高いんじゃないのかなと思うんですけど、多分この、次、ほっぺスリスリピカチュウとかは、値段つかないぐらい安いっすね。そういうデータ提示するのやめてもらっていいですか?で、こちらのお花を持ってる可愛いピカチュウが、1枚1000円ですね。まあ、なんで3枚持ってるんで3000円ぐらいかな。で、この金沢のピカチュウも、で、だいたいこれが2万6000円か。で、まあ、この辺はそんな高くなくて、まあ、こちらの渋谷のピカチュウ、まあ、これがだいたい6000円ぐらいですね。で、この辺とか僕が大会で出場した時に配られた参加賞とかなんですけど、まあそんな高くないですよと。で、まあこちらのセレビーとかサダイジャ、これ3枚合わせて多分大体1万円ぐらいです。で、こちらのマリーちゃんなんですけど、このマリーちゃんも割と高いんですよね。なんだろう、この本についてた付録のやつなんですけど、僕これ2冊買ってるんですよ。1万2000円ぐらいなんで2つ合わせたら2万4000円ですね。あ、出ました!ピッピって書いてるだけなんで、実際そんな高くないのかなって思う頭の悪い方もいたりとかすると思うんですけど、こちらの後ろの女の子のリーリエちゃんっていう方がしこたま人気なんですよ。僕も金髪美女好きなんですよね。金髪美女を探しにフランス行ったまであるんで。こちらのピッピが1枚ですね。だいたい4万5000円です。で、2枚あるんで、9万円か。すごく高いんでやめてもらっていいですか。で、次こちらの不思議花とリザードンですね。このリザードン割と高いんじゃないのかなと思うんですけど、2つ合わせてだいたい4万ぐらいですね。こちらのお祝いファンファーレというやつは、ジムバトルっていうのがあって、大会に出た人がもらえるカードなんですよね。僕自分ですっごくたくさん出てこれ集めました。で、これがだいたい2万5000円か。どんどん次行きまーす。この辺も多分ね、そんな高くないと思うんですよね。まあ、多分大体こんな感じなんじゃないのかなと思います。あ、マリちゃんありがとうございました。チュッではもう最後の方ですね。ラスト3点紹介したいと思います。まず紹介するのはこちらですね。イエスさんって呼ばれるカードで。で、これはですね、チャンピオンズシップっていう、まあ、ポケモンのそこそこ大型の大会があって、で、そこで結果残した人がもらえるっていうカードなんですよ。で、まあ、これ以上言う必要ないんじゃないのかなと思うんですけど、多分視聴者の皆さんは割と頭いい方ばっかりだと思うんで、まあ、簡単に言うとその大会で結果を残しました。だから相当高いと思いますよ。2万5000円か。はい、まあいいんじゃないですか。はい。で、次ですね。1点紹介するのはこちらです。こちらリザードン V って言って、シールド戦っていうポケモンカードの公式の大会で、決勝トーナメントまで行った人しかもらえないっていうカードなんですよ。で、これが2点目と、で、一番最後はやっぱりこちらですね。こちらリザードン VMAX。で、こちらはその大会で決勝に行って、かつ優勝しないともらえないカードなんですよ。全世界に500枚しかありません。なんでこれを持ってる方は僕以外に499人しかいないですよね。見たことないほど厳重なプロテクターで守ってます。で、倉庫に入れてるんですよね、これ。こちらのリザードン V の方が、25万円ぐらいですね。ありがとうございます。これ僕の宝物と言っても過言ではありません。リザード VMAX。こちらがだいたい85万円ですね。パリで一生暮らせるぐらいのお金ですね、これ。というわけで一応こちらのカードざっと全部計算したところの結果が出ました。それではオープンザプロース。1、10、100、1000、万、10万、100万。
221万2000、202万1200円でした。今からこのカード全て売ってパリに逃亡しようかなと思ってます。結構行きましたね。で、最後に紹介したリザーブン VMAX ってあるじゃないですか。あれって本郷奏太くんも持ってて、それ宝物って言ってるんですよね。で、その要は僕がリザードン VMAX 宝物ですよ。で、本郷奏太くんもリザードン VMAX が宝物です。ってなると要は A は B で B は C っていうことになるわけですよ。まあ、つまり今回の検証結果で何が言いたかったかというと、私西村博之は本郷奏太です。